長期でドイツに留学したのが16歳の時。16歳。言葉とか大丈夫だったか。言葉とかも多分若かったので、まあ、あと日本人の友達もいたので、あ、そうなんです。あ、なるほどなるほど。バレエ団自体は70名ぐらいの、はい、ダンサーが。あ、意外と少ないですね。そうですね、まあ、大体中間ぐらいですね、ヨーロッパの大きさで。あ、なるほど。ヨーロッパだと整ってるので、もうバレエ団の、バレエ団の仕事だけしてればっていう感じで。まあね、文化ですよね、やっぱり。王子様ですか。王子。ああ、すごい。ああ、すごいですね。いや、ぜひ、あの、日本を代表するダンサーでしょうけど、まあ、茨城県出身ということで、我々、ね、県民の皆さんもみんな応援、すると思うし、じゃあ、これは頑張ってください。はい、もう一枚いきます。